ぱよよよよーん、高橋美香子です。毎週ぱよぱよを楽しみにしてくれている皆様、いつも本当にありがとうございます。大変突然ではありますが、この度ぱよぱよを少しお休みさせてもらうことになりました。充電期間をいただいて、また戻ってこられたらと思っています。びっくりさせてごめんなさい。でも無理は良くないと思って、今は少しゆっくり休もうと思います。それに伴って8月3日に予定していたライブも延期させてもらうことになりました。楽しみにしていてくれたみんなには申し訳ない気持ちでいっぱいです。ごめんなさい。でもやっぱり無理は良くないと思って、パヨコのみんなに甘えることに決めました。24年間お休みなしで毎週お届けしていたパヨパヨは、私の、自慢で誇りです。番組リスナーは私の宝物です。きっとまたみんなのメールを読んで笑って泣いて再び集まれる日が来ますように、少し待っていてもらえたら嬉しいです。みんなきっと元気でいてください。また必ずラジオしようね。というわけで、高橋美香子でした。バイバイ。